そうです。プロス。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。ストレッチ。うん。見なくていいですか、カメラの。どうですか、でも久しぶりにこう外に出て。いや、空気が美味しいですね。その通りだね。その通り。いや、多分隔離されてないと分かんない、これは。本当に部屋から出てないから。サッカー楽しいですか？サッカーめっちゃ楽しいですね。体きついですけど。楽しむのが一番なんで。楽しみます。サッカーさん、最近料理を始めたって聞いたんだけど。俺料理だね。じゃあ、こっちに来て料理を始めたって聞いたんだけど。はい。ホテルで自炊を始めました。え、マジで買ったのいい。やべ、マジで買ったの。それどうするんですか、終わったら。トラック乗せてもらえばいいでしょ。それはキッチン、タマさんに頼めばいいでしょ。いいよ。内容に関しては非公開です。あ、内容はね。よし、じゃあ今日も元気に頑張ってください。しっかり食って。そうね。キャンプ頑張ります。いってらっしゃい。はい。え、サヤ君、サヤ君、サヤ君、え、何が厳しいんですか。俺誰に厳しいの。後ろに来てめっちゃ。後輩がなんかさ、ちょっとやってた人だもん。え、でも俺マジで俺厳しいっていうか、でも舐められてますけどね。だって俺、だってコミに舐められてんの俺だけ。世界の先輩で。そうだけど、ね、はい、口調が、口調が、それはそうですよ。それをしっかりあので、何じゃあユージは何の示しがね、もうユージに集中するだけだから。あ、確かに。それか俺、俺とか大変。あ、大変や。そうそう、俺とか大変。あ、大変や。え、いやー、でも顔がきついかも。届かないですね、どんどんこう。いや、もう行けないってなっちゃう。ユージにはやっぱかなわない。絶対かなわけないから。それはもう、総合力は総合力。どうしたらもう一気に。いや、まだでかいでしょ。でかいだけじゃないですか。俺、唯一買ったのでかいだけ。でかいし、足長いし、腕も長いし。腕も長い。足速いし。足速い。お前は面白いね。面白いかも。結構大事じゃない。面白い大事。やばい、使おうとしてる。ユージから面白い。使おうとしてる。でもそれをも凌駕する顔を持ってるから。俺じゃなくていいからね。後継者使う。待って、あっち、ちょっと。やっぱ言われないんじゃないか。言われないんじゃないか。お。坂東ではイケメンキャラなんだ。イケメンキャラ。いや、別にそんなことないです。あ、そんなこと。はい。ちょっと怒ってる。学園祭で歌披露して。こっちも優勝したら、優勝したら増えた。お前、優勝。え、応援大事ですね。モテる。練習出たぐらいでモテるわけないです。選手としてはモテない。まあでも中途半端に映んないより応援団長の方がハーフタイム映るんで。確かにベンチよりな。ベンチより語れるんで。他にいた有名な49年らしいって言って。他にいた有名でした。よいしょ、ありがとうございます。